それでは聖書の御言葉を朗読いたします。本日の聖書箇所は、ローマ人への手紙4章1節から8節。ローマ人への手紙4章の1節から8節です。それではお読みいたします。それでは肉による私たちの父祖アブラハムの場合はどうでしょうか。もしアブラハムが行いによって義と認められたのなら、彼は誇ることができます。しかし神の御前ではそうではありません。聖書は何と言っていますか。それでアブラハムは神を信じた。それが神の義と満たされたとあります。働く者の場合にその報酬は恵みでなくて当然支払うべきものとみなされます。何の働きもない者が不経験なものを義と認めてくださる方を信じるなら、その信仰が義とみなされるのです。ダビデもまた行いとは別の道で神によって義と認められる人の幸いをこう言っています。不法を許され罪を覆われた人たちは幸いである。主が罪を認めない人は幸いである。アーメン。それではアブラハムの義という題目でキムオキ牧師より御言葉を取り次いでいただきます。제가 일본을 한 10년 정도 이렇게 캠프를 해서 다닌 것 같은데요. 10년 가까이. 私は10年近く日本に来た巡回キャンプとして参加したと思い 일본말을 ます。 얼마나 못 알아듣냐면요. 日本語が本当にわからないので、 방금 전에 우리 유상이 이렇게 일어나라는 얘기를 하셨거든요. さっき起立っていう言葉を聞いて、 제가 앞으로 나오려고 성경을 들고 나오니까 우리가 잡더라고요. 私が前に出ようとしてて、私の娘がそれを私を止めてました。 그 그냥 일어나라는 소리라고. それは起立っていう意味ですっていう。 좀 아까 또 나오려고 하니까 그거는 성경 읽는다는 얘기래. またもう一回出ようとしたんですけど、その時はまた聖書の朗読をしている時でした。 제가 얼마나 일본말을 2마디밖에 못 알아들어요. 私日本語は私本当に2つしかわかりません。 저기 다이조부, 大丈夫と 오이시 美味しい。 중요한 얘기잖아요. とても大事な言葉だと思い 근데 ます。 우리 마리아 전사는요, 저하고 통역 한 10년 했거든요. で、そしてマリアデルさんと私は通訳を10年以上やってしています。 한참 하다 보면 자기가 메시지를 하는지 내가 메시지를 하는지 모르겠어요. それをずっとやっていたのため、私がメッセージをしているのか、マリアさんがメッセージをしているかわからない状態です。 자기가 더 먼저 해요. マリアさんの方が私よりメッセージより先に 그 通 정도로 訳され 말을 てた 잘 からです。 알아듣거든요. それほど理解がとてもできるか 근데 ら。 지금 우리 호마짱 보니까 우리 한국어 공부하고 있더라고요. さっきホマちゃんを見てると韓国をさっき勉強していました。 좀 이따 아마 호마짱이 이제 그렇게 할 거예요. それで次回はホマちゃんが通訳されるんじゃないかなというふうに思います。 기대하시기 と 바랍니다. ても楽しみにしていただきたいと思い 아, ます。 오늘 우리가 아브라함 얘기를 많이 듣잖아요, 메시지에. メッセージでアブラハムがたくさん出てきます。 아브라함을 부를 때 네가 복이다 너로 말미암아 천하 만민의 복을 얻는다 그러잖아요. アブラハムを神様が召されるときに、あなたが祝福である、あなたによってすべての民族が祝福されると言われました。 그걸 믿어집니까? それは信じられますでしょ、信じられますか？ 말씀 많이 들었잖아요. 御言葉はたくさん聞いてます。 구원받았다 끝났다는 얘기거든요. 救われた、すべてが終わったっていうことです。 우리가 원인을 잘 모르면 진단을 잘못하면 이게 결론도 틀려지거든요. そして私たちが原因をよく知らないと、その結論を間違ってしまいま 이 す。 세상의 문제는요. 世の中の問題は 하나님을 못 만난 게 문제고요. 神様に会ってないからです。 신자의 문제는 뭐예요? 信者の問題は何でしょうか？ 하나님을 잘 못 누리는 게 문제예요. 神様を味わえないのが問題です。 근데 아브라함도 부르자마자 네가 복이다. しかし神様はアブラハムを召されたその途端、あなたが祝福であると言われました。 하나님의 형상이라는 얘기잖아요. 神様の形っていうことで 그럼 す。 하나님의 형상은 삶이 정복하고 다스리는 거란 말이에요. 神様の形っていうのはその生活が支配して従わせるそういうような生活です。 너로 말미암아 천하 만민의 복을 얻을 것이다. あなたによって全ての民族が祝福される。 근데 어쩐지 그게 내하고 잘 안 맞는 것 それ 같아요. がどうやら私とはあんまり合ってないような気がします。 그러니까 시달리죠. そのため悩み苦しみます。 돈도 없고 お金もないですし、 힘들어 と 죽겠고 ても大変苦しんでい 직장 ます。 가니까 나보다 높은 사람도 많고 職場に行くと私よりも偉い人たちがたくさんいます。 저도 목사님이 갑자기 여기를 가래요. 牧師先生、私急にいきなり言われました。ここ 제가 に 부교육자 行きなさい 아닙니까? と。私は副教育者なんですね。 목사님 가라면 가야 되거든요. 牧師先生が行けって言われたら行くしかないんです。 와갖고 한 주간 동안 엄청 시달렸습니다. 1週間とても苦しんでました。
아니 일주일이 1년 같더라고요. 1週間がとても1年のように感じたんです。 아, 내가 여기 왜 와 있는가 싶은 게요. なぜ私がここにいるんだろうと思いました。 하나님을 못 누리고 있는 거죠. 神様に味わうことができなかったか 그 らです。 목사님 막 문자를 보내요. 잘 있냐고. 僕先生からもメールが来ました。元気ですかってい 대답도 안 う 했어요 返事もしなかったで 그 す。 나중에 저기도 하는 거예요. 結局娘に僕先生から連絡するようになりました。 제가 그렇습니다. 私がこういうような状態です。 근데 이제 우리가 이렇게 우리가 구원받아야 되겠다 구원받은 건 아니거든요. 私たちは救われたいと思うから救われるわけではありません。 불가항력적인 은혜로 하나님 아브라함을 불렀거든요. 不可抗力的な恵みで神様がアブラハムを召されました。 아브라함도 그게 안 믿어진 거예요. しかしアブラハムはそれが信じることができなかったので 아니 す。 뭐 내가 준게 복의 근원이야. 私みたいな人間が祝福の源っていうことが信じられなかったのです。 배경도 없고 背景もないです 뭐 し、 잘하는 것도 何 없고 もできることもないで 그 す。 너로 말미암아 천하 만민이 복을 받는데요. しかしあなたによって全ての民族が祝福される。 그 아브라함이 말은 안 했지만 그게 잘 안 믿어진 거예요. 多分おそらくアブラハムは口には出さなかったと思いますが、それが信じることができなかった 그래서 のです。 25년 동안 실은 시달렸거든요. そのために25年間悩み苦しんで苦しみました。 그러니까 하나님의 말씀을 가지고 산다는 게 잘 이해가 안 된 거예요. 神様の御言葉を持って生きるっていうことが理解ができなかったのです。 우리도 마찬가지잖아요. 私たちも同じだと思います。 구원은 모든 문제 끝났다. 救いは全ての問題の終わりだ。 근데 덜 끝난 것 같아. まだ終わってないような気がします。 문제나 환경을 보면요. 私たちの問題や環境を見るとそう感じます。 그 말씀이 나하고 잘 안 맞는 것 같아요. その御言葉が私とあまり合ってないような気がし 아예 ます。 돈도 잘 없고 お金もないですし、 뭐 교회도 잘 부흥되는 것 같지도 教 않고. 会もあんまりリバイバルされてないような気がしま 근데 す。 그게 이제 속는 거거든요. しかしそれが騙されるのです。 괜찮아요. 大丈夫です。 아브라함이 언제 ア 노력했습니까? ブラハムがいつ努力したのでしょう。 아브라함은 언제나 실수하고요. アブラハムはいつも過ちを犯したり、 말씀이 안 믿어져서 인본주의하고요. 御言葉が信じられなくて人間主義を使ったり、 또 불안해갖고 마누라도 팔아먹고요. そして不安なので自分の妻を売ったり。 근데 하나님이 쫓아다니면서 하나님이 아브라함에게 믿음을 주셨어요. しかし神様がアブラハムについていて信仰を与えられました。 피제사 드리게 血 했거든요. の生贄を捧げるようにさせま 믿음이 した。 생겨져야 되잖아요. 信仰は生まれなければなりません。 믿습니다. 근데 믿음이 생겨지는 건 아니에요. 信じますって言うからといって信仰が生まれるわけではありません。 믿음이 하나님으로부터 와줘야 되잖아요. 信仰は神様から来なければなりませ 근데 ん。 믿음이 언제 와져요? 信仰はいつ来るのでしょうか。 믿음은 들음에서 나며 들음은 그리스도의 말씀이라. 信仰は、聞くことから始まり、聞くことはキリストについての御言葉によるのです。 이 은실 준목이 이게 처음으로 이렇게 통역하는 거거든요. ウンシル注目は初めて通訳をしている。 그냥 알아서 들으시면 됩니다. だから適当に聞いてください。 저도 이게 잘 알아듣는지 저는 일본어를 모르니까 몰라요. 잘. 私は日本語が全くわからないのでちゃんとしてるのかよくわかりません。 그러니까 알아서 성령께서 알게 하실 줄 믿습니다. 定例で知らせてくださると信じます。 뭔 얘기하다 말았어요. 제가. 何話してるか忘れちゃいまし 기록이 안 나. 뭔 얘기했어? 아, 그래서 예배 드리고 있으면 돼요. た。礼愛を捧げていればいいのです。 예배 드릴 때 어느 날 말씀이 하나 탁 들어올 때 있잖아요. 礼愛を捧げるときに御言葉が心に留められる時がありますよね。 그때 아멘 하잖아요. その時アーメンします。 그때 천사가 동원되는 시간이에요. その時が御使いが動員される時です。 천사가 동원돼서 일하는 시간이에요. 御使いが動員されて働く時間です。 어느 날 보면 그 말씀이 이루어진 걸 우리가 알 수 있거든요. その御言葉が成し遂げられることを後で気づくことができま 그러니까 す。 하나님이 우리를 부르셔서 하나님은 우리를 그렇게 믿음의 사람으로 세워가고 계십니다. 神様が私たちを召されて、神様が私たちを信仰の人として立てられている途中です。 어느 날 아브라함에게 그 믿음이 와줬어요. ある日、アブラハムにその信仰が来たのです。 그러니까 로마서 4장 18절에서 25절에 보면 아브라함의 믿음에 대해서 나오잖아요. ですので、ローマ人への手紙4章8節から10節を見てるアブラハムの信仰について語っています。 아브라함이 바랄 수 없는 중에 바라고 믿었다 그랬거든요. アブラハムは望み得ない時に望みを抱いて信じました。 아니 네 씨로 말미암아 그랬잖아요. あなたの子孫によってと言われました。 근데 마누라가 경수가 끊어졌어. しかし、その妻が子供を産めない状況だったのです。 그럼 애 못 낳잖아요. で、子供を産めないっていうことですよ 근데 ね。 그거와 상관이 없어졌어요. それと関係がなくなったのです。 하나님이 창조주라는 게 믿어졌어요. 神様が創造主っていうことが信じられるようになったのです。 말씀이 御 믿어졌다니까요. 言葉が信じるようになったのです。 그래서 하나님 환경과 상관이 없이 말씀을 확신한 그게 와졌다니까요. 環境と関係なく御言葉を確信するようになりました。 그러니까 말씀대로 되어지는 증거가
아브라함, 이삭, 야곱, 요셉에게 와졌잖아요. 御言葉通りになっていくその証がアブラハム、イサク、ヤコブ、ヨセフについて現れたのです。 우리도 괜찮습니다. 私たちもそうです。大丈夫です。 좀 시달리면 됩니다. 悩み苦しんでいればその悩み苦しむ状態でも大丈夫だと思い 하나님 ます。 반드시 우리를 부르셨기 때문에 그렇게 아브라함처럼 우리를 이렇게 믿음의 사람으로 세워야 할 겁니다. 神様がアブラハムように私たちを召されたため、神様がアブラハムように信仰の人として立てられると思い 그래서 ます。 오늘 우리가 성경에 아브라함의 의 그랬는데요. 今日は聖書アブラハムの義と言いましたが、 아브라함이 어떻게 해서 구원을 받고 축복을 받았습니까? アブラハムがどのようにして救われて祝福を受けたのでしょうか。 오늘 로마 4장을 봤는데요. 今日聖書はローマ人への手紙4章です。 아브라함이 믿었다고요. アブラハムが信じました。 그 아브라함이 3절에 보니까 3節を見 아브라함이 てみると、 하나님을 믿음에 그랬어요. アブラハムは神を信じた。 그것이 그에게 의로 여겨졌느니라. それが彼の義とみなされたとあります。 한 게 아니에요. 何かしたこと、努力したわけで 그러니까 はありません。 아브라함과 다윗이 행복하다 그랬어요. でそのためアブラハムとダビデが幸いであると。 아무 일한 것도 없는데요. 何も働いたこともない行いではありませんでした。 자랑할 게 없는데요. 誇ることもありませんでした。 스펙이 何 없어요. もスペックがなかったわけ 노력한 です。 것도 없어요. 努力したこともありません。 근데 하나님이 부르신 거예요. しかし神様が召されました。 그 아브라함을 예수 믿는 자가 어떤 복을 받느냐 그걸 설명한 거예요. アブラハムを通してイエスを信じる人々がどのような祝福を受けるのかを説明されたのです。 다윗이 이렇게 불법을 행하는데 그걸 가리우심을 받는 자가요. 不経験なものでもそれを見逃してくださったのです。 그게 행복하다고요. それが幸いです。 뭐가 행복합니까? 何が幸せなんでしょうか。 우리를 하나님 부르셔서 의인이라 그랬다니까요. 神様が私たちを召されて義人と見なされ 우리는 늘 죄 가운데 죽고 그래야 되는데요. 私は罪の中で死ななければならなかったのですが、 우리들을 용서해 주셨어요. 私たちの罪を許してくださいま 죄 した。 없다 여겨졌어요. 罪のないと見なされたのです。 그게 딱 하나 이유가 딱 하나예요. それ理由はただ一つです。 믿었다고요. 信じた。 그리스도를 믿었다고요. キリストを信じたからです。 그래서 우리가 원인을 알면 진단이 바로 되면 이렇게 결론도 그리스도가 답이 되잖아요. 原因を知れば、診断を正しくすれば結論がキリストが答えになります。 암 중에 가장 이렇게 무서운 암이 뭐라 그래요? がんの中で最も恐ろしいがんは何だと思いますか？ 무슨 암이 제일 무서운 것 같아요? 何のがんだと思いますか？ 무슨 암이 제일 무서워요? 何だと思いますか？ 흑암이요. 暗闇です。 우리가 태어날 때 흑암을 갖고 딱 태어나는 生 거예요. まれる時に暗闇を持って生まれます。 이 원인을 잘 모르면 그리스도가 답이 안 돼요. 原因を知らなければキリストが答えにはなりません。 그래서 우리의 문제가 망가진 것 같잖아요. 私たちの問題はもう様々にあるように感じます。 원인은 딱 한 가지예요. 原因はただ一つです。 그러면 답도 딱 한 가지거든요. と答えも一つです。 우리가 다 인간의 근본과 근본 문제를 성경을 통해서 알면 됩니다. 人間の根本、そして根本的な問題を聖書を通して知るべきです。 그리고 세상의 멸망 이유를 알게 돼요. そ 그러면 うすると世の中滅びる理由について知ることが 이게 できます。 창세기 1장에서 3장이고요. 漱石1章から3章です。 이게 창세기 4장에서 11장이에요. 漱石4章から11章です。 그래서 하나님이 아브라함을 부르신 거예요. そのため神様がアブラハムを召されました。 왜냐하면 예수 믿는 게 뭔지 하나님이 보여주겠다고요. なぜならイエス様を信じるっていうことは何であるかを見せるためです。 그래서 창세기 1장에 보면 하나님에 대해서 나와요. 漱石1章を見てみると神様について語っています。 하나님이 누구시라고요? 神様はどなたでしょう 창조주라고요. か？創造主です。 하나님은 영이세요. 神様は霊であられます。 눈에 안 보여요. 目には見えません。 하나님은 어떻게 알 수 있어요? 神様をどのように知ることができるのでしょうか？御言葉によってです。 하나님을 믿는다는 얘기는 말씀이 내 안에 있는 거예요. 神様を信じるっていうことは御言葉が私の中にあるということです。 하나님은 빛이세요. 神様は光です。 그리고 하나님 안에는 영원한 생명이 있어요. 神様の中には永遠な命があります。 이 성삼위 하나님이 사람을 하나님의 형상으로 만든 거예요. この三位一体の神様が人間を神様の形として作られました。 그러니까 하나님이 함께하니까 복이죠. そのため神様と共におられるためそれが祝福にな 그러니까 るのです。 만물을 정복하고 다스리는 이거는 삶이에요. 一切のものを支配して従わせるそれは生活です。
하나님이 함께하지 아니하면 이 삶을 살 수가 없어요. 神様が共におられないとこの生活はできません。 하나님이 이 사람을 어디에 두셨어요? 神様はこの人間をどこに置かれたかというと、 에덴 동산을 만들었잖아요. 神様がエデンの園を作られました。 여기에 사람이 살아갈 수 있는 모든 축복이 여기 다 있었어요. ここに人間が生きていくことができるすべての祝福がありました。 가장 축복 중에 축복이 안식이거든요. 祝福中の祝福は安息です。 행복. 幸せ。 복음 편지 일가가 당신은 행복합니까? 물어보잖아. 福音の手紙第一目の出会いがあなたは幸せですかっていう質 행복이 問 어디 ですね。 있어요? 幸せはどこにあるのでしょうか。 이 말씀 안에 있는 거예요. この御言葉の中にあります。 그게 바로 창세기 2장 17절이거든요. それが創世記2章17節です。 이 말씀은 곧 こ 하나님이에요. の御言葉はつまり神様です。 말씀이 곧 하나님이라 그랬잖아요. 言葉は神様です。 이 말씀을 마음에 탁 믿고 있는 거예요. この御言葉を心に留めて信じているのです。 이걸 믿으면 어떻게 해야 돼요? 信じているとどうすればいいのでしょうか。 따먹어야 돼요? 안 따먹어야 돼요? 取って食べなければならないでしょうか。안 따먹어야 되죠? 食べないので、 그게 믿는 거예요. それが信じているというこ 뭐 とです。 교회 열심히 다니는 게 믿는 게 教 아니고요. 会を一生懸命通うというのが信じるわけではありません。 하나님을 믿는다는 얘기는 이 말씀을 탁 믿고 있는 거예요. 神様を信じるっていうそれはこの御言葉を信じているということ。 창세기 2장 7절에 기도가 뭐예요? 創世記2章7節に、祈りは何でしょうか。 호흡을 가지고 이 언약을 믿는 거예요. 呼吸を持ってこの契約を信じるっていうことです。 호흡 안 하면 죽잖아요. 呼吸しないと人間は死にます。 호흡하면서 이 말씀을 마음에 탁 믿고 있는 呼 거예요. 吸しながらこの御言葉を心に信じているのです。 이걸 창세기 3장에 마귀가 건든 거예요. これを創世記3章に悪魔が触れました。 눈에 안 보이니까 뱀 속에 싹 들어가서요. 目に見えないのでその蛇の中に入って 많은 얘기를 하는 것 같잖아요. もうさまざまたくさんの話をしているかのようには見えます。 하나요. しかし目的はただ一つ 이 です。 말씀을 안 믿도록 御言葉が信じられないように 마귀는요 더 잘 알아요. 悪魔の方がよりよく知っています。 말씀 떠나는 게 모든 걸 빼앗기는 걸 안다니까요. 御言葉から離れることが全て奪われるということを知っているのです。 그래서 뱀의 말을 듣고 선악과를 따먹었죠. で蛇の言う言葉を聞いて善悪の知識の実を取って食べました。 그게 죄라고요. それが罪です。 말씀을 안 믿는 게 죄예요. 御言葉を信じないのが罪です。 뱀의 말을 듣고 선악과를 따먹었는데 영적인 문제가 왔어요. 蛇の言う言葉を聞いて善悪の知識を実を取って食べましたが、それが霊的な問題になりました。 하나님이 영이 함께해야 되는데요. 神様の霊が共におらなければなりません。 흑암 덩어리가 사람 속에 싹 들어온 거예요. しかし暗闇が人間の中に入るようになったんです。 그게 죽은 영이에요. それが死んだ霊です。 그러니까 흑암, 혼동, 공허에 빠진 거예요. そのため闇、暴漠、何もない状態に陥るようになりまし 영이 바뀌어버린 거예요. た。霊が変わるようになったのです。 그러니까 모든 삶은 저준 거예요. そのため全ての生活は呪われます。 정복하고 다스리는 삶이 아니고요. 征服して従わせるそういうような生活ではなくて、 모든 것이 저주예요. 全てが呪いです。 환경 때문에 문제가 아니고요. 環境のせいで問題が来たわけではありません。 저주받은 인간이 인간 때문에 모든 게 저주예요. 呪われた人間のために全てが呪われるようになったのです。 그때 하나님이 찾아오셔가지고요. その時に神様が来られました。 다시 하나님과 함께할 수 있는 말씀을 주는 거예요. また神様と共におられることができる御言葉をくださいました。 그게 창세기 3장 15절이에요. それが創世記3章15節の御言葉です。 여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 상하게 할 거다. 女の子孫が来て蛇の頭を踏み砕く。 하나님이 함께하려면 이 원죄 해결해야 되거든요. 神様と共にいるためにはこの現在の問題を解決しなければなりません。 죄값은 죽어야 되잖아요. 罪の代価は死です。 이 땅에 태어나는 모든 사람은 원죄 가지고 태어나잖아요. この地に生まれるすべての人間は現在を持って生まれます。 죄값으로 지옥 가야 돼요. 罪の代価として地獄に行かなけれ 그러니까 ばなりま 누군가 せん。 죄 없는 사람으로 와야 이 문제를 해결할 수가 있어요. 誰か罪のない人間として来られてこの問題をしてからこそこの問題を 그러니까 解決する 예수님이 ことができ 오시는 ます。 방법이 여자의 후손으로 온 거예요. イエス様が来られる方法として女の子孫として来られました。 원죄 없는 사람으로 오겠다고요. 現在のない人間として来られるということです。 그래 죄 문제 해결하죠. ですからそうしてからこそこの問題を解決することがで 그리고 きません。 뱀의 머리를 상하게 하겠다고요. そして蛇の頭を踏み砕くと言われました。 사단의 이길 분은 하나님밖에 없어요. サタンを打ち勝つことができる方は神様の他には 그래서 存在しません。 그분이 오시겠다고 예언된 게 구약이에요. その方が来られると予言された、書が、旧約です。 그럼 이 말씀을 믿는다는 걸 어떻게 할 수 こ 있어요? の御言葉を信じるということはどのようにして知ることができるのでしょうか。 창세기 2장 10절을 믿는다는 믿음의 표시는 안 따먹어야 돼요. この創世記2章17節の言葉を信じるっていうそういう印は取って食べないことです。 창세기 3장 15절을 믿는다는 건 어떻게 할 수 있어요? しかし創世記3章15節を信じるということはどのように知ることができるのでしょうか。 피제사예요. 血の生贄です。 정령 죽으리라. 必ず死ぬ。
피 흘림이 없이는 죄 사함이 없다 그랬거든요. 血を流さなければ、罪の許しはありません。 그러니까 피 제사 드리는 게 이게 믿는 거예요. 구약에는 아직 안 오셨으니까. 血の生贄を捧げるのが信じるということです。旧約にはまだイエス様が来られなかったからです。 그럼 아담 하와 이후에 태어나는 모든 사람은 이제 하나님 앞에 예배드리려면 피 제사 드려야 돼요. そのためアダムとエバ以降に生まれるすべての人間は神様を味わうためには、血の生贄を捧げなければなりません。 근데 가인이 예배 실패했어요. しかし創世記4章にカインが礼拝を失敗しました。 예배를 안 드린 게 아니고요. 礼拝を捧げなかったわけではありません。 드리긴 드렸는데 피 없는 예배 드린 거예요. 捧げたのですが血のない礼拝を捧げました。 곡식 갖고 드렸잖아요. 穀物を持って捧げたのです。 열심히 드렸겠죠. 一生懸命捧げたと、熱心に 정성껏 捧げたと思います。 피가 없었다니까. しかし血がありませんでした。 피 없는 예배는 예배 아니야 종교예요. 血のない礼拝は礼拝ではありません。宗教です。 그리스도음으로 교회 다닌다 절에 다니나 똑같아요. キリストを知らずに教会を通うのはお寺に通うと全く同じです。 그러니까 가인이 예배 드리고 망했잖아요. そのためカインが礼拝を捧げて滅んでしまいました。 열불나 막. とても憤りを覚えたのです。 사단이 그 속에 싹 들어가 피가 없으니까. サタンが血がなかったためその中にカインの中に入った 그러니까 のです。 귀신이 가인을 통해서 자기를 드러낸 게 살인이었잖아요. 悪霊がカインを通して自分を表したのが殺人でした。 그럼 창세기 6장이죠. それが、そしてまた創世記6章です。 번성의 시대가 왔어요. 盛んだ時代が来ました。 근데 사람들이 누구랑 교제하느냐? そして誰と交わりを持っていたかというと 우상을 통해서 귀신과 교제하게 된 偶 거예요. 像を通して悪霊と交わるようになったのです。 우상 섬기면 귀신과 교제하면 반드시 재앙 옵니다. 偶像崇拝すると必ず災いが来ます。 사람들이 이걸 몰라요. 人々はしかしこれを知っていなかったのです。 재앙은 사람이 막을 수 있는 게 아니에요. 災いは人間が食い止めるわけではありません。 또 창세기 11장이요. また創世記11章です。 사람들이요 바벨탑을 쌓는 거예요. 人々がバベル島を築き始めました。 바벨탑이 뭡니까? バベル島は何でしょうか。 하나님 없는 성공이에요. 神様のない成功です。 하나님 필요 없어. 神様はもういらない。 성공하면 돼. 成功すればいい。 근데 어느 날 헛수고가 된다니까요. である日それが無駄な努力になってしまいます。 아니 성공했는데 귀신 한번 역사한다고 어떻게 당하겠어요? 成功しても悪霊が働くとそれは組み止めることはできません。 왜 세상이 명해요? なぜ世の中は滅びるのでしょうか。 언약 없어서. 契約がないからです。 그리스도 없어서. キリストがないからです。 답이 딱 하나라니까요. 答えは一つです。 일본에 뭐가 필요하겠어요? 日本に何が必要なのでしょうか。 오직 그리스도. ただキリスト。 그런데 하나님이 계획은 뭐 이거거든요. 하나님의 형상 회복하는 거. 神様の計画は神様の形を回復するのです。 예수 그리스도가 오셔야 돼요. イエス・キリストが来られなければなりません。 그래서 하나님이 부르신 사람이 하나 있는데 그게 아브라함이에요. そのため神様が召された人がアブラハムです。 아브라함이 잘한 거 하나도 없어요. アブラハムは誇ることがありませんでした。 그래서 하나님이 사람을 만들었죠. 神様は人間を作られました。 그리고 뭡니까? 하나님과 함께 할 수 있는 언약을 주신 거예요. 神様と共にいることができる契約をくださいまし 이게 た。 아까 얘기했지만 창세기 2장 17절 선악과잖아요. それがさっきの話したように創世記2章17節の善悪の木の御言葉です。 근데 창세기 3장 1절에 뱀의 말을 듣고요. しかし創世記3章1節に蛇の言う言葉を聞きました。 이 말씀을 떠난 거예요. この御言葉を離れるようになったのです。 나는 안 따먹었는데 私は取って食べませんでした。 아담아가 し 따먹었는데 かしアダムとエバが取 이게 って食べたので、 모든 사람에게 미치는 원죄가 된 거예요. これが全ての人に及ぼす原罪になりました。 그러니까 이 땅에 태어나는 모든 사람은 육체 안에 하나님이 영이 아닌 마귀 영을 갖고 태어나는 거예요. そのためこの地に生まれる全ての人間は神様の霊ではなく悪霊の霊を持って生まれるように 영이 なり 없는 ま 거 した。 시체거든요. 霊がないのは死体です。 그러니까 얼마나 징그럽습니까? 하나님이 영이 아닌 마귀의 영을 갖고 탁 태어나는 で 거예요. 悪魔の霊を持って生まれるようになったのです。 마귀 눈에 안 보이거든요. 悪魔は目には見えません。 그러니까 자기하고 섬기고 자기하고 교제하자고 만들어놓은 게 이 세상 풍속이에요. で自分を拝ませるためにまた交わるために作り出したのがこの世の流れです。 일본에 좋은 문화라는 거 많잖아요. 日本には良い文化がたくさんあると思います。 절에 가서 인사하고요. お寺に行って参拝したり、 진자 가서도 인사하고요. 神社参拝したり、 우리 함께 잘 공동체 하자고 맞들이 하고요. 共同体をうまく回すために祭りもします。 집에다도 섬기고요. 家でも拝みます。 남녀 오랑캐교도 섬기고요. 創価学会も、信じます。 그게 귀신과 교제하는 それが 거거든요. すべて悪霊と交わるのです。 귀신과 교제하면 귀신이 내려와요. 悪霊と交わるときは悪霊が降りてきます。 귀신은 영이잖아요. 悪霊は霊です。
뱀 속에 들어갔듯이요. 蛇の中に入ったように 어디든지 들어가요. どこにでも入ることができま 어디든지 す。 붙어요. どこにでも取り付くことができ 나무에도 ます。 붙고요. 木にも取り付きます。 돌에도 붙고요. 石にも取り付きます。 사람에게도 人に 붙고요. も取り付きます。 사람 속에 들어가는 걸 갖고 정신병이라 그래요. 人の中に入ることを精神病だと言います。 사람 속에 귀신이 있으면 안식이 없어요. 人の中に悪霊が入ると安息がありません。 귀신은 죽는 존재 아니잖아요. 悪霊は死ぬ存在ではありません。 좋은 존재도 死ぬ 아니잖아요. 存在ではありません。 인격이 있어요. 人格があります。 마음과 성격에 탁 맞는 상처 같은 걸 주면서요. 心と考えに傷を与えて、 거짓말하면서요. 嘘をついて、 아담한테 거짓말했잖아요. アダムとエバにも嘘をつきました。 하나님 없어도 얼마든지 행복할 수 있다. 神様がいなくてもいくらでも幸せになれる。 우리 마음에 와서 그런다니까요. 私たちの心に入ってきてそういうふうに言います。 야, 네가 불행한 게 돈이 없어서 그래. あなたが不幸な理由はお金がないからだ。 네가 안식이 없는 게 저 사람 때문이야. あなたが安息がない理由は他の人のせ 네 いだ。 상처 때문이야. あなたの傷の問題だ。 거짓말을 한다니까. たくさんは偽り事を言います。 마음이 불안해. 心が不安になります。 우울해. うつです。 조울해. 躁うつです。 공황장애라 パ 그래. ニック障害とも言い 아까 ます。 목사님 말씀 다중이 군대 귀신이라 さっ 그랬잖아요. き僕先生もおっしゃったようにレギオンと言われて 그 るじゃないですか。 정신병에서는 다중인격이라 それ 그래요. は精神病では多重人格と言います。 인격이 여러 개로 나타나거든. 人格が様々いろいろあるからです。 왜냐면 타락한 천사가 인격이라니까요. なぜなら堕落した御使いは人格であるからです。 몰라 사람들이 しかし人々はよくわかりませ 귀신인지 ん。 몰라. それが悪霊であるということを知ら 병원에 ません。 의사 갔더니 뭐라 그래요? 병명예 뭐 당신 뭐 때문이야 이렇게 얘기하잖아요. 病院に行くと医者があなたの病名はこれですって言います。 의사가 이거 알아요? しかし医者はこれは知りません。 몰라요. 知りません。 원인이 틀린 거예요. 原因を間違っているのです。 의사는 원인을 틀리게 얘기한다니까. 医者は原因を間違って診断します。 그러니까 불치병이지. そのため不治の病と言います。 정신병은 불치병이라 그래요. 精神病は不治の病と言われてい 이걸 ます。 어떻게 알겠어요? これらを知ることができないから 일본에 です。 지금 이런 사람이 얼마나 많습니까? 日本にこの問題を抱えている人がどれほ 또 どたくさんいる 뭡니까? のでしょ 아까 うか。 목사님 말씀하신 마태복음 12장 43절 45절 보니까 육체가 귀신의 집이라 さっき牧師先生もおっしゃったように人間の肉体が悪霊の家です。 예수님이 イエ 말씀하셨잖아요. ス様が言われました。 더러운 귀신이 사람에게서 나갔을 때 汚れた霊が家から出ていた。 나갔다는 얘기는 안에 있었다는 얘기잖아요. 人の家から出ていたっていうことはその人の中にいたっていうことです。 육체가 귀신의 집이에요. 肉体が悪霊の家です。 그러니까 뭡니까? 어느 정도 들어간다고요? 마가복음 5장에 2,000마리나 들어갔다 그랬어요. その点マルコの5章には2000匹も入ったっていう書いて 삶이 あ 안 りま 되는 す。 거예요. 生活することができません。 귀신이 살짝 그 육신도 자기 마음대로 안 돼요. 肉体も自分の思うがままにはいきません。 마음은 그러면 안 되는데 생각은 그러면 안 되는데 안 돼요. 心と考えはこうしてはいけないと知っていてもそれがうまくいきません。 귀신이 다 잡고 있는 건데요. 悪霊が全て支配しているからで 그걸 す。 너 그렇게 하지 말아라. 그게 되겠어요? それをあなたそうしてはいけないって言うからってそれができるのでしょうか。 율법으로 너 왜 그렇게 하느냐? 안 된다니까요. 立法をもってあなたなぜそうしてるのかって言ってもそれはできません。 알고 봤더니 배경이 지옥인 거예요. 知ってみたら背景が地獄です。 죽어서도 지옥까지만 사는 날 동안이 지옥이 배경인 거예요. 死んでも地獄に行きますが生きてる間も地獄のと 아 同じ 무슨 です。 말씀이에요? 일본이 배경인데 何おっしゃるのですか。日本が背景です。 그건 육신적인 거고 それは肉体的な話 사람은 です。 영적인 존재잖아요. しかし人間は霊的な存在です。 영의 배경이 지옥이라니까요. 霊の背景が地獄です。 사단, 마귀, 귀신이 늘 주변에 있어요. サタン、悪魔、悪霊がいつも周りにいます。 근데 이게 3, 4대까지 내려간다니까요. しかしこれが3代、4代まで及ぼします。 이게 조직을 가지고 これ 역사한다니까요. が組織を持って働きます。 우리 가문에, 私たちの家計 우리 に、 나라에 私たちの国に、 다 조직이 있어요. すべて組織があります。 창세기 3장부터 시작된 게 우리 조상을 타고 계속 내려온 거예요. 創世記3章から始まったこれが続けて私たちの先祖に受け継がれて降りてきたの 우리 です。 조상들은 죽었잖아요. 私たちの先祖はもう死にま 우리 した。 조상 뒤에 역사하고 붙었던 귀신은 안 죽었어요. しかし私たちの先祖に後ろに背景に働いてその霊は死んでいません。 이빨도 안 빠졌어. もう歯も抜いてません。 머리도 안 셨어. 髪の毛ももう真っ黒です。 계속 내려와요. 続けて降りてきます。 지금 나에게, 今は私 지금 우리 に、 후대에게. 今は私たちの次 그러니까 世代に、 똑같은 문제로 고통받는 そうだよ 거예요. 全く同じ問題で苦しみを受けます。 정신 문제로, 精神病気で、 똑같은 질병으로. 同じ病で。 이 문제가 사람들이 이게 문제라고 し 생각하거든요. かし人々はこれらが問題だと思ってます。
원인이 し 여긴데 かし原因はこっちです。 원인이 해결하지 않으나 이건 끊임없이 내려가는 거예요. 原因が解決されないとこの問題は続けて現れます。 그 이거 문제라고 사람들이 어디 가요? 종교를 가보는 거예요. 人々はこれらの問題を解決するために続けて宗教、 절에도 가보고 お寺にも行ってみます。 남녀혼란계교도 創 해보고 価学会も行ってみます。 정신병도 가보고 精神病院も行ってみ 병원도 ます。 교회도 教 가보고 会も通ってみます。 원죄 해결하지 않은 모든 건 종교예요. 現在を解決してないまましているすべては宗教です。 종교 배후엔 귀신 역사거든요. 宗教の背後には悪霊が働いています。 세상에 뭡니까? 철학이나 의학이나 과학 갖고 해결할 수 世の 없어요. 中の哲学や医学や科学では解決することはできません。 정신과 의사가 원죄 해결할 수 있어요? 精神、病気の医者がこの問題を解決することはできるのでしょうか。 해결 못해요. 解決できません。 이게 문제라고 생각하는데 어떻게 해결이 됩니까? これらが問題だと思っているのにどのように解決することが 약 できるの 먹는다고 でしょうか。 흑암이 까무러칩니까? 薬を飲むからって悪霊が退けられるのでしょ 육체에 うか。 반응은 해요. 肉体はもちろん反応してる 도움은 と思います。 주겠죠. 役には立つと思います。 영이 안 바뀐다니까. しかし霊は変わりません。 영이 안 바뀌는 한 또 다른 문제 생겨요. 霊が変わらないとまた他の問題が生じます。 아무리 선행을 해도 이 문제 해결할 수 없는 거예요. いくら善行を行ってもこの問題は解決できま 왜 せん。 성경은 무슨 얘기냐? 聖書は何を語っているかというと、 구약에는 이 문제 해결할 창세기 3장 15절에 메시아가 올 것이다. 旧約にはこの問題を解決される創世記3章15節のメシアが来られる。 구약 39권 얘기가 이 얘기예요. 旧約39巻の話はこの話です。 신약에 그분이 오셨다. 新約にはその方が来られた。 그분이 예수님이라고요. その方がイエス様である。 하나님은 눈에 안 보이잖아요. 神様は目には見えません。 보이는 하나님이 예수님이에요. 目に見える神様がイエス様です。 여자의 후손으로 오셨어요. 女の子孫として来られました。 언제 없는 사람으로 오셨다고요. 現在ない人間として来られました。 동정녀 마리아의 몸에서 나셨어요. 少女が身ごを持ってそこから来られました。 죄값은 죽어야 되잖아요. 罪の代価としては死ななければなりま 그래서 せん。 예수님이 우리의 모든 죄를 담당하시고 십자가에서 죽으신 거예요. そのためイエス様がすべての問題を私たち十字架で、担って問題を解決してくださいました。 예수님은 하나님이세요. イエス様は神様である。 그러니까 사단의 권세를 깨뜨리시고 부활하신 その 거예요. ためサタンの権威を踏み砕き、蘇られました。 그래서 하나님 만나는 길을 여신 거예요. そして神様に会う道を開いてくださいまし 그 た。 예수님이 하신 일을 뭐라 그래요? 그리스도라 そ 그래요. の方がなさったことをキリストと言います。 그래서 요한복음 19장 3절에 예수님이 말씀하셨어요. そしてイエス様がヨハネの福音書19章30節に言われました。 다 이루었다. 完了した。 예수님이 다 끝냈다는데요? イエス様がすべて完了したと言われました。 예수가 그리스도에서 다 끝냈다는데요? イエスがキリストとなられすべて終わらせてください。 그럼 난 뭐만 하면 돼요? 私はじゃあ何をすればいいのでしょうか。 믿기만 하면 되는 거예요. 信じさえすればいいのです。 믿는다는 게 영접이라고요. 信じるっていうことが受け入れです。 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게 その方を受け入れた人々、すなわちその名を信じた人々には、 그 이름이 뭐예요? とその名は何でしょうか。 예수가 그리스도다. イエスはキリストです。 모든 문제 끝냈다. すべての問題は終わりました。 그거 믿으라고요. それを信じなさいっていうこと 그럴 です。 때 하나님의 자녀, 마귀 자녀에서 하나님의 자녀가 되는 권세를 줬다고요. そして悪魔の子供から神様の子供になる権威が与えられています。 믿음의 자소가 어디예요? 信仰は마음. 心で信じます。 그래서 마음으로 믿어 의에 이르고 입으로 신하여 구원에 이른다고요. 心に信じて義と認められ、口で告白して救われるのです。 그래서 우리가 기도하는 거예요. そのため私たちが祈るのです。 그게 언제가 시간표라고요? いつが時刻表なので 이 しょうか。 말씀을 들어야 この御 되잖아요. 言葉を聞かなければなりません。 그게 타락방이에요, それがタラッ 우리가. パンです。 일본에 뭐가 필요하겠어요? 日本に何が必要なのでしょうか。 한국보다 훨씬 선진국인데요. 韓国よりもより先進国ではないでしょうか。 제가 어디 갔다가요. 화장실 들어갔다 이렇게 딱 나오는 거 우리 애가 신발 돌려놓으라 그러더라고요. で私がトイレ行ってどって出てた時にその靴をこうちゃんと整理しなさいって娘から言われました。 좋게 돌려놓으래요. ちょっとちゃんと整いなさいって 저는 言われ 그래 まし 탁 벗고 나와. た。ただ履いた履いた 우리보다 훨씬 선진국이에요, 일본은. 日本の方が先進国ではないでしょうか。 근데 귀신도 선진국이에요. 悪霊も先進国です。 귀신 문화도 엄청 선진국이에요. 悪霊の文化もとても先進国だと思い 제가 ます 여기 。 가갖고 라면 먹었거든요. 私は歌舞伎町に行ってラーメンを食べました。 굉장히 음란해요. とても淫乱っていうことが 아마 分かりまし 동성애도 た。 더 많을 거예요. 同性愛も多分多いでしょう。 그 뭐 필요하겠어요? 何が必要だと思いますか。
영이 바뀌어야 돼요. 霊が変わらなければなりませ 영이 ん。 바뀔 수 있는 이름은 하나밖에 없어요. 霊が変わる皆はただ一つです。 그리스도. キリスト。 그럼 이게 4개 있어야 되잖아요. これらをするために私が持っていなければなりません。 4개 있어야 4개 줄 수 있잖아요. 私が持っていってからこそ他の人にあげることもできま 아 す。 이거 군인으로 목사님한테만 있어. 国村牧先生だけが持ってらっしゃる。 목사님 몸이 뭐 100개입니까? 牧先生はもう100人いるわけではありません。 아 이거 기모키가 와야 돼. キモキが私が来なければならない 저 。 한국이 엄청 바빠요. 저도. 私韓国でも忙しいです。 여기까지 어떻게 ここ 배달합니까? まで毎回来ることはできません。 나 아까 제가 유상 딱 보는 순간 눈이 번쩍 뜨였어요. でさっきユウさんを見た瞬間目が、覚めたような気がしました。 왜냐하면요. なぜかというと 우리 화요일에 만났던 그 청년 있죠. 火曜日にお会いした和高さんがいら 그 っしゃいますね。 청년 여친이 있어요. その方の彼女がいます。 여친이 영어를 해요. 彼女が英語が일본어를 잘 못한대요. 日本語よりは英語の方が、話せる方 마음이 です。 계속 걸리는 で 거예요. もそれが続けて気になってました。 저도 영어를 조금 해요. 私英語少しできま 두 す。 마디 해요. 2つ覚えています。 오케이 뭐 이런 거. OK ぐらいです。 근데 아까 보니까 저 유상이 저희 만나자마자 영어를 막 하는 でさっき 거예요. ユウさんにお会いした時に私に対して英語でこう話してください 발음 ました。 아주 발음도 엄청 発 좋아요. 音もとても良かったのです。 그랬더니 미국에서도 살고 또 여기 와서도 영어를 한대요. してみたらアメリカでも暮らしたこともあってここでも英語を使われてるっていうことでした。 그래서 내가 복음 편지 다 이렇게 영어로 읽을 수 있냐 읽을 수 있대요. で福音の手紙は英語で読めますかって聞いた時に 어려운 できるってことで 용어 した 빼고는 다 한대요. 専門用語以外には分かるっていうことで 두 した。 가지만 하면 돼요. ただ2つだけやってく 사람 ださい。 만나면 복음 메시지만 있으면 돼요. 他の人に会った時には福音のメッセージを持っていればい 모르면 いので 보고 す。 모르면 보고 하면 돼요. 分からなかった時はこれを見ながらやればいいんですね。 영접하는 거 잘 모르겠다. 그 사람 눈 감으라고 난 눈 뜨고 보고 하면 돼요. 受け入れの祈りがよくわからない時はその人を目を閉じても私はそれを読みながらやればいいんです。 복음 편지는 한 장씩 읽어주기만 하면 福音の 돼요. 手紙は読むだけでもいいんです。 그 성령이 역사하면 되는 精霊 거잖아요. が働ければいいっていうことで 아 す。 시간이 없는데요. 時間がもうないんですね。 인터넷으로 저거로 하면 돼요. もうインターネットでやればいいんです。 그 뭐죠? 그 줌으로 하는 거. ズームをアプリを使ってやればい 저는 いんです。 한국에서 거의 다 줌으로 해요. 私韓国でほぼズームを使ってや 그냥 っていま 코로나 す。 때문에 제가 잘 못 가게 됐거든요. コロナでもう他のその地域に行くことができなくなっちゃ 아무리 いま 멀어도 した。 괜찮아요. いくら遠くても関係あり 그냥 ません。 줌으로 집에서 그냥 해요. そのズームで家でやります。 잠깐 읽어주면 돼요. 少し読んであげればいいのです。 그게 필요한 거거든요. それが必要です。 그래서 제가 우리 유상한테 월요일 날 저녁 시간에 내가 유상한테 메시지 주겠다 그랬어요. で夜ユウさんに、夜にメッセージをあげますって言いました。 그 복음 편지 10강을 이렇게 정리해 줄 거거든요. 福音の手紙10個義を、整理したいと思います。 그거라고 그냥 일주일에 한 번씩 잠깐 너무 길게 하니까 한 30분만 하면 돼요. 週に1回30分ほどやればいいと思います。 그게 문이에요. それが門です。 얼마나 중요한 분인지 몰라요, 저분이. とても重要な方だと思います。 그러고 보니까 너무 잘생겨 보이는 거예요. それで後で見たらとてもハンサムな方、 너무나 중요한 분이잖아요. とても重要な方だと思います。 아니 이 가장 중요한 일을 전할 수 있는 この 사람이잖아요. 大切な言葉を伝達することができる方です。 더 많은 사람 필요 も 없어요. うたくさんの人はいりません。 여기 있는 분이면 ここ 충분해요. にいらっしゃる方々だけでも十分です。 저기 우리 아버님 뒤에 계시는데요. でもお父さんもいらっしゃるんですけど、 월요일에 시간 お 되면 母さん 오시기 바랍니다. 月曜日時間があればぜひ来てく 그때 だ 우리 さい。 아버님에게 주실 메시지가 お 있거든요. 母さんに与えるメッセージがあると思います。 어려운 거 말고요. 難しい話ではありません。 그리고 내가 있는 곳에서 두 가지만 하면 돼요. 私がいる場所でただ2つだけやってください。 영접 메시지. 受け入れのメッセージ。 영만 맡길 수 있도록 주면 돼요. 霊だけ変われば、 아니 믿든지 안 믿든지 들어봐야 될 거 아닙니까? 信じるか信じないかも聞いてから分かります。 안 듣는지 어떻게 聞 알아요? くか聞かないかは分かりません。 두 가지만 있어. 영접 메시지 하나. そして受け入れのメッセージと、 그리고 복음 편지 이렇게 할 수 있는 거 하나만 읽어주면 하면 そして 되니까. 福音の手紙をこう読んであげれるほどのメッセージだ。 노조미상에게는 제가 메시지를 줄 거예요. そしてまたのぞみさんにはメッセージを与えます。 다락방 유광수 목사님 초창기 때 합숙했거든. 합숙 메시지 했거든요. タラッパン、一番最初の頃に龍牧先生が合宿のメッセージをされました。 기초 메시지 했단 말이에요. 基本メッセージをされました。 그거를 저희는
20년 넘게 지금 들었습니다. それは私たちは20年以上聞いています。 지금은 코로나 때문에 그런 훈련이 없어졌어요. 今はコロナのせいでそういう訓練がなくなりました。 그래도 이렇게 제가 그나마 조금 일찍 했어요. 私がちょっとそれ他の人よりはもうちょっと早くそのメッセ 그 ージを聞くよう 굉장히 になった 중요한 んですね。 메시지거든요. とても大事な重要なメッセージです。 그게 내 것으로 있어야 돼요. それを私のものとして持っていなければなり 그 ませ 내 ん。 것을 언제든지 필요할 때 꺼내줄 수 있으면 되잖아요. いくらでも必要な時にそれを私が与えるそのメッセージを与えることができな 그래서 ければな 그런 りません。 메시지를 다음 주에 조금씩 하려고 그래요. 할 수 そのメ 있을 ッ 만큼. セージを時間が許す限りその少しずつこう話したいと 그래서 思います。 하나님의 그런 은혜를 주실 줄 神 믿습니다. 様が恵みをくださることを信じます。 하나님 아버지 은혜를 감사합니다. 父なる神様恵みに感謝をいたします。 하나님이 이 시대에 우리를 전도자로 부르신 줄 믿습니다. 神様はこの時代に私たちを伝道者として召されたことを信じます。 너로 말미암아 천하 만민이 사는 그 증거를 주실 줄 믿습니다. あなたによってすべての民族が生かされるその証があるということを信じます。 예수 그리스도의 이름으로 기도합니다. イエス・キリストの皆でお祈りします。 아멘.